あるんですよ。でその時に沖縄帰られるって言ったら、なぜか俺三振に寝ても覚めても君が好き状態になってるし、これでなんか沖縄の観光に貢献できるかなと本当に思いました。だからなんか感じるのがちょっと違うんですよ。で、思ったのが400年余る400年経っても新鮮で懐かしい歌が沖縄にある。てぃんさぐぬ花、アティンルクムナウシダティンラクナヒトルユシアシアアティンアトゥルわかるとかね、宝玉やティンミガカニマサビス、朝夕フルーチャワチ宇宙を渡らとか、これは不益不縁の言葉だと思うんですよね。100年経っても1000年経っても錆びない言葉を歌にしたてぃんさぐぬ花、一緒に歌いましょう。てぃんさぐぬ花や小さちに住みて、親のよしごとやちもに住み親のよしごとやちもに住み夜がそこにやにるまぶしにやわんなちぇろややわんのみやきわんなちぇろわのみやきなおやどうも聞いてください。歌ってるだけ宝やきみがかにまさりさ朝よちのみがちおちよわたら朝よちのみがちおちよわたら。形の準備はいいですか？ OK。 はい、手を挙げて、いいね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 いいよ、そうそう海鳥なりて太陽つげりゃいやさのからおれんべりろしとりこめるしくよいやささいやささ夢の声が神のさのへいやはい、前に出てきて前に、はい前に、はいゆみちゃんゆきや前におれん顔早くねおしんどいさてにさんまえならぬしやゆいやまかさまちもなおさきなばのたんはいやせんするゆいやんいや
うやまうやのよしごとやさちもねそうはいやせんそろゆきがねありんよとしなきなとまうやまきこのよしあしやさそろしはいやせんそろゆきがねやさお疲れ様。